ここ誰がいいの？ここ誰がいいの？これ。これ 8？ 「
なんでそういうなんだろおかしいんだよほんとにいつもは。あら8時になっちゃった。ダメだ、お前らかまってるとほんとキリがない。帰ろうね、ブラはいよ。うん、下がってよ。違うな、ごま。ここだけじゃなかったよ。山のさ、この線。こっちもちゃんと伸ばして。ここだけじゃなかったよ。こんなのこうバシャッとこうバシャッとなって全然近くないかな。今そう。いつよ。なんでそこ？鍵になってないでしょ？本当にいつは犬っぽいよね。
ってんの怒ってんのうん